ご視聴ありがとうございます。こうチャンネルです。今回はキャンプやバーベキューでお肉を焼く時のお話をさせていただこうと思います。骨付きのもも肉なんですけど、小さいものはね割と火が通りやすいんですが、大きいものを選ぶと中までね火が通らない、内部の温度が上がらないということが起きますので、十分に注意してください。焼き鳥もですね、生で串打ちされた状態売ってるんですけれども、安全にね食べるためにはね、蒸されたものを選ぶというのも一つの手かなと思います。なぜならですね、キャンプで外が暗くなってくると、いくらね明かりをつけても見た目でね本当に焼き色が全然見えなくて、食べてみたら生焼けだったっていうこともねよくありますのでね、十分注意してください。それからね、フランクフルトやねウインナー、ベーコンとかね、加熱しなくても食べれるものを選ぶというのも一つの手かなと思います。で、話戻るんですけれども、肉の厚みがあるものを焼く場合ですね、内部の温度が測れる食品用の温度計持っていると便利だと思います。内部の温度が63度以上で30分間、70度以上で3分間、75度以上で1分間加熱すると安全に食べれると言われています。鶏肉はねカンピロバクター食中毒起こしてしまうことがねあるので、生焼けにはね十分注意して、楽しんでキャンプやねバーベキューねできたらいいんじゃないかなと思います。最後までご視聴ありがとうございました。